渋沢栄一という人物は、日本経済の基幹さえ作った人物なのだけど、日本には、でも、天皇陛下、がいてその存在は微妙に感じず今まであって。あるいは、大賀さん、その設置により昭和天皇。王の権威も、中華思想の皇帝も共に影響が弱って、その結果として、渋沢栄一、その人の影が表に見えてきた、ということなのか。飯塚容疑者はあるいはその影に、自信を重ねていたのかも、しれない。銀行はゆえに。昭和天皇は何と言ってるんだ。去年のテレビへの要求と、その時に重要だった一休さん、その声優、その存在と。後継者、あるいは演じる人、それはいなくなったはずの存在をそこに残し続ける、そんな何か？さすがに、渋沢栄一氏は、交通事故で二人も引き殺すとか、ましてその罪を償わないとか、それはない。はず。